ご案内いたします。あと2分ほどで発車いたします。お連れのお客様はご確認ください。お乗り遅れないようご注意ください。まもなく発車いたしますので、ドアを閉めさせていただきます。閉まるドアにご注意ください。ドアを閉めます。皆様、本日は蓄電池電車の試乗会へご参加誠にありがとうございます。本日のご工程を簡単に説明させていただきます。12時16分に直方駅を発車いたしまして、中間駅に12時30分に到着いたします。架線モードで中間まで運転をいたします。まもなく発車いたします。中間駅ではスマートドアの体験をお楽しみください。また中間駅でお帰りの蓄電池モードに切り替えますので、パンタグラフの効果もご覧いただきたいと思います。中間駅を12時51分に発車いたしまして、直方には13時7分に到着をいたします。中間駅発車の3分前、12時48分には車内にお戻りくださいますようお願いいたします。中間駅発車の3分前、12時48分には車内へお戻りくださいますようお願いいたします。また中間駅では駅から外に出ることはできませんので、合わせてご了承ください。往復とも各駅停車で運転いたしますが、途中駅ではスマートドアのボタンなどにお触れにならないようにお願いいたします。次に車両のご説明を簡単にさせていただきます。当社ではこれまで電化されていない区間、いわゆる非電化区間を走行する気動車に代わる次世代の車両として蓄電池で駆動する車両の開発に取り組んでまいりました。数々の試験を実施し、この度平成28年10月19日より若松線に大容量蓄電池を搭載した架線式蓄電池電車1編成2両を先行車として導入し、平成29年春には残り6編成12両を導入する予定で現在進めております。当社といたしましては初めての営業線への導入となります。交流電化区間で充電する電車は日本で初めてでございます。コンセプトといたしましては、人と地球の未来に優しいをイメージした車体でございまして、白地に地球をイメージした青色を使用いたしております。客室照明は LED を使用いたしまして、室内温度環境維持のためスマートドアを採用し、マルチサポートビジョンでは停車駅や乗り換え案内などのほか、車両内の電力の流れを解説するエネルギーフローを表示いたしております。また遊び心から若松駅の表示におきましては若戸橋を表示するようにしております。また気動車から電車に置き換えることにより二酸化炭素などの排出や騒音を低減できると考えております。最後に車内には各車両1名ずつ車両関係の社員を乗車させております。質問などございましたら何なりとお聞きくださいませ。以上簡単なご説明でございますが、説明を終了させていただきます。なお現在車両中央部におきましてマルチサポートビジョンにより電力の流れを表示いたしております。よろしければご確認ください。
そうだね。あ、ごめんなさい。あ
皆様、列車はただいま筑前ハブ駅に停車をしております。あと2分ほどで中間駅に到着をいたします。あと2分ほどで中間駅に到着をいたします。中間駅では21分停車します。発車は12時51分です。中間駅ではスマートドアの体験やパンタグラフの効果をご覧いただきます。試乗会には非常に多くのお客様にご乗車いただいておりますため、お客様の乗車確認をすることが困難でございます。大変恐れ入りますが、発車の3分前には12時48分には車内へお戻りくださいますようご協力をお願いいたします。また合わせまして中間駅では改札の外に出ることはできませんので、あらかじめご了承くださいますようお願いいたします。またパンタグラフの効果は12時43分頃を予定いたしております。パンタグラフの効果、蓄電池モードへの切り替えは12時43分頃を予定いたしております。切り替えの際にはまた放送でご案内をさせていただきますので、ホームへお降りのお客様、12時43分頃をめどに先頭車両、前側の車両にお集まりください。中間駅は2番乗り場に到着、降り口は左側です。ドア横の青いボタンを押してお降りください。中間駅到着時はスマートドアのモードにさせていただきます。
お降りになられる際はドア横の青いボタンを押してお降りください。最初そういうのも考えたらしいんですけど、明らかにそういう感じに見えてくる。仲間についたら自分でドアを開けてもらう対策をしてもらうと同時に、またドア閉めるを押して手をちょっとこう挟んでもらったら、今までと違って今までは挟みっぱなしだったんですね、後ろからそれがこれ開きますから、そういうのも、考慮して作っておりますので。ご案内いたします。あと2分ほどで発車いたします。お連れのお客様をご確認ください。お乗り遅れないようご注意ください。まもなく発車いたしますので、ドアを閉めさせていただきます。閉まるドアにご注意ください。ドアを閉めます。皆様、本日は蓄電池電車の試乗会へご参加誠にありがとうございます。本日のご工程を簡単に説明させていただきます。12時16分に直方駅を発車いたしまして、中間駅に12時30分に到着いたします。架線モードで中間まで運転をいたします。まもなく発車いたします。中間駅ではスマートドアの体験をお楽しみください。また中間駅でお帰りの蓄電池モードに切り替えますので、パンタブラシの効果もご覧いただきたいと思います。中間駅を12時51分に発車いたしまして、直方には13時7分に到着をいたします。中間駅発車の3分前、12時48分には車内にお戻りくださいますようお願いいたします。中間駅発車の3分前、12時48分には車内へお戻りくださいますようお願いいたします。また中間駅では駅から外に出ることはできませんので、合わせてご了承ください。
往復とも各駅停車で運転いたしますが、途中駅ではスマートドアのボタンなどにお触れにならないようにお願いいたします。次に車両のご説明を簡単にさせていただきます。当社ではこれまで電化されていない区間、いわゆる非電化区間を走行する気動車に代わる次世代の車両として蓄電池で駆動する車両の開発に取り組んでまいりました。数々の試験を実施し、この度平成28年10月19日より若松線に大容量蓄電池を搭載した架線式蓄電池電車1編成2両を先行車として導入し、平成29年春には残り6編成12両を導入する予定で現在進めております。当社といたしましては初めての営業線への導入となります。交流電化区間で充電する電車は日本で初めてでございます。コンセプトといたしましては、人と地球の未来に優しいをイメージした車体でございまして、白地に地球をイメージした青色を使用いたしております。客室照明は LED を使用いたしまして、室内温度環境維持のためスマートドアを採用し、マルチサポートビジョンでは停車駅や乗り換え案内などのほか、車両内の電力の流れを解説するエネルギーフローを表示いたしております。また遊び心から若松駅の表示におきましては若戸橋を表示するようにしております。また気動車から電車に置き換えることにより二酸化炭素などの排出や騒音を低減できると考えております。最後に車内には各車両1名ずつ車両関係の社員を乗車させております。質問などございましたら何なりとお聞きくださいませ。以上簡単なご説明でございますが説明を終了させていただきます。なお現在車両中央部におきましてマルチサポートビジョンにより電力の流れを表示いたしております。よろしければご確認ください。そうかね。あ、ごめんなさい。はい。